しゃー行くかー、ゆっくりこうずらしてくれ、こうやってシュリンクもな、ゆっくりゆっくりこうずらしていって、あきたドミナリやりました、ちなみにこれワンボックス、4万2000円です。いやこれねドミナリやりました、噂ではめちゃくちゃ ラインナップが素晴らしいと。石の力の9番フォイルが高いんやったかな、まあ、でもその他にもねいろいろ高いのがあるらしいので、じゃあ見ていきましょうか。うわ懐かしい。で石炭滝、うわージェイラム秘宝や、うん、うわ怯えてる、めっちゃ怯えてる、この人ほら嵐みたいなやつ怯えてる、素晴らしい。あこれ9枠やな、野生の犬MTG ってね、こういう名前のカードがね多々あるんですよ。野生の犬、野犬です。いいじゃない、まず野生の犬野生の犬のホイール版やね、月野犬が群れとる、こっからレアやな、その後怖いけど。おーら素敵なカードだことこれ、ウルザの保育器、神話レアのホイール出ました。じゃあ次開けるか、よし、すごいトークンですなんでこのポーズなんやろね。うわカブトガニや、これ青春のカードです、カブトガニ、これ知ってる人は知ってるから、これちょっとサクサク いこうか。で島、味があるなこの島、いい島だ神の怒りや、うわー来た来た値段あんまり分からんのよなこのパック、開封終わった後に見ようぜ一回みんなで、これがいくらするのかとか。スリーブに入れる瞬間、うわこれすげえな、めっちゃテンション上がるわ。野生の犬も入れとくなんでお前野生の犬はいいやろ別に、保護犬にします。復刻版の入ったパックって思い出的なものがやっぱ蘇ってくるからいいよな。見ていきましょう、幻影の群れ、幻影の群れのホイール、これめっちゃかっこよくない？これ透けてる部分しかホイールになってないのよ、これがめっちゃおしゃれ。この草の部分とかね、上の森の木の部分とかホイールじゃないね、あだで次からレア枠か、吸血の強持者、これめっちゃよくない？当たり、これこれスリーブ入れた方がいい、スリーブ入れた方がいい、オッケーオッケーオッケー、スリーブ枠ね。じゃあ4パック目いきます。島、ちょっと悪い島かこれ、雲行き怪しい島やねこれは。まあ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 、レアが来るよ、忘れられたこれ、10面の溶岩使いの拡張アート、これいいですね、最後ドン、スリーブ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 、うわわわわわわわ、極楽町9枠ホイール、これめちゃくちゃいいやん。そう MTG といえばみたいなカードよね、確かに。あかんこれテンション上がるで、あーいい島だ。んで神の怒り、まあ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 、いや残りのこの6パックからとんでもないカードは出るのか。魂の絆来て、ここからレアが来ると、あレガシーの兵器ホイールやなこれ。おー石の力来た来た、当たり来た9枠やえぐいえぐいえぐい、このパックから出る一番高いカードです、言うたら。おいおい、この後消化試合になっちゃうんじゃないこれ。こっからレアやね、ドン、ふぅ、いい平地やけど雲行き怪しいな、ダン、おお、はいはい、あまだあるわまだあるわ、ごめんまだあったわ、はい、やばい、ちょっと待ってやばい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 、ちょっと待ってやばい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 、ちょっと待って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 、えぐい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 、ちょっと待ってちょっと待って、本当の本当にこのパックで一番高いやつ来た。めっちゃプルプルしてる、やっぱ
うわ、やっぱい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 、ああやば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 い、うわえぐいな、ちょっと待ってカリカリ言ってるもん、もうマグネットローダー投資ですごく手汗が止まらん、ここくらいすごいってなんやろな、え、どのぐらいすごいやろ、え、コメントであったけど、これ1枚、これ1枚で全ての元が取れたここにある全てのカードの元が取れたぐらい、一回野生の犬見て落ち着こう、野生の犬ビチョビチョにしよう、もう野生の犬ビチョビチョにしよう、はあ、ああいい島だ、うおー今ちょっとゾクってなった、さすがにないか、もうもうこれを超える衝撃はないでしょう、で一回箸休めしてから、えぐ、ちょっと待って、えぐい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 、早速ちょっと調べますか、じゃあまず白から見ていくか、白からしらみつぶしに見ていきましょう、生産式これです、これ9枠100円、神の怒りホイールが200円、これで600円、神の怒りはもう3枚とも200円、ハザ生まれのこれ200円ですね、これ1500円ね、これ200円です、これ500円です、ホイール100円、600円です、100円です、200円ですね、九州九枠200円で、二勝馬300円ですね、50円です、200円です、宝石鉱山これ700円、宝石鉱山ホイール、ホイール600円や、700円、宝石鉱山のボーダーレス700円、1000円、これ200円ね、これね200円です、150円ですね、これ2枚とも250円、200円、これ最後ウルザの保育器や、これのホイール版、9枠ホイール3500円、200円、はい、ありがとうございました、800円ですね、100円やね、これ500円です、極楽町も見えちゃってるから極楽町から見ますか、9枠で1400円、これのホイールとなると8000円、え、マジで、これよりさらにエグいのがまだ控えてんねんけどね、これなんなら箸休めぐらいの勢いよ、こいつ50円でした、こいつ600円です、1000円、1000円100円でした、200円、9枠が200円で、これですよ、吸血の行事者9枠3000円、わー、最後青色震えてきた震えてきた、まず神秘的負荷ね、神秘的負荷がこれなんとホイール版2000円、時間の伸長が800円で、次天才のひらめき200円の300円です、で次神秘の教授者の拡張アートイラスト版ホイール2500円、来るぞこの3つ、来るぞラスボス来るぞ、ラスボスやばい、まずこちら意志の力ボーダーレス16000円、1万6000円です、で、こちら2万円、手震えてる、でこちら9枠ホイール5万5000円です、えぐーワンボックス4万2000円なんですけど、2倍以上
えぐい。今回の開封やばかったね。ちょっとざわつくぞ、このボックスは。さすがにざわつくぞ。デッキとかじゃなくてコレクション勢なの。まあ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 。本当は戦いたいけどね。戦いたい気持ちはマウンテンマウンテン。うん。相手がいない。だからコレクションや。